こんばんは、脂身長男でーす。おーです。はい、今日はね、深夜のウイスキー修行のコーナーでーす。はい、今日はね、何をやりますかというとですね、先日買いました、これ。ドン。ウエストコークカスクストレングス。このね、62% のウイスキーをね、前回検証しませんでした。ハイボールでね、飲んでみたらどうなるかをやってみたいと思います。なんせね、62% ですからね、ストレートはもう激甚でした。でもね、アルコールのきつさは最後に来るのであって、なんかこうね、厚みなら甘みが最初にふわっと来るなっていうのを感じてたんで、アルコール度数をね、まあ、9%、10% に落として飲んでみたらどうなのかというところをね、検証してみたいと思います。使いますグラスはこの100均の富士山グラス。おつまみはこれです。ドーン！スーパーカップチーズ&クッキー。まあ、どうかな？ちょっとわかんないですけどね。じゃあね、登場していただきましょう。じゃじゃじゃん、ウエストコーク。ね、今日もノックアウトされるんでしょうか。わかりませんけどね。じゃあハイボールをお作りします。あ、やっぱり甘いな。甘いですよ。蜂蜜とドライフルーツを練ったような、こんな感じですかね。トロピカルな感じとでも言うんでしょうか、これがね。うん、甘い香りがします。じゃあ注いでいきましょう。こんなもんでしょうか。これで多分ですけどね、1対5ぐらいにはなったと思います。要するに6分の1になるということですから、まあ、これで大体 10% ぐらいのね、アルコールの濃度じゃないでしょうか。できました。いかがでしょうか。ではね、ウエストコークカスクストレングスハイボールいただきたいと思います。スコール。あのね、ストレートとかでは感じなかったあのフィニッシュの時に、ね、苦味を、渋みというか苦味を感じるようになりました。なんか木をしがんでいるようなね、そんな感じがします。最後のね、一番最後がその樽の感じがします。甘いとかじゃなくて苦味、渋みといった感じでしょうか。最初はなんかね、サイダーの甘みのような、感じがします、それがサイダーの甘みから木の渋みに変わるフィニッシュですね。甘みはね、強調というかどちらかというと甘みはスポイルされたような感じになりますね。これはまあ冷やされたってこともあるんでしょうけど、やっぱりあの5倍6倍に薄められたってところが大きいんじゃないかな。色が本当に薄くなりましたよね。
サイダーの甘み、うっすらとした果物の甘み、渋み、苦み、ビター感がきて最後に渋みで終わるという感じでしょうか。うん、これぐらいだったら、どなたでもね、いただけるんじゃないかと思います。ただこうするんだったら、カスクストレングスを買う必要もないかなと、いう気がするのもまた否めない事実ですね。それじゃあね、今日おつまみあるんでね、おつまみと合わせてみましょう。スーパーカップです。これがね、はい、いただきます。あ、レアチーズやな。今度ね、もうちょっと強めのロックを作ってみたいと思います。1対3ぐらいでいかがでしょうか。これに対して1対3、数どんなもんですかね。4、15、約 15% ですね。さっきより色がね、ちょっと濃くなった感じがしますね。じゃあ、15% ハイボールいきます。主張ありますよ。ちなみに15度か、きついですね。やっぱりアルコールの強さもさることながら、甘みがね、さっきよりは強いです、僕は味的にはこっちの方が好きですね。最後のフィニッシュの渋みは変わらず、甘みだけが増えたっていうようなイメージですね。やっぱりでもドライですね。全体的にドライな印象です。甘い、ウイスキーを飲みたい方にはあんまりおすすめできないかもしれないですね。その苦さと甘さの足りないのはアイスクリームで補うという。でも本当安かったですよね。なんで40度のウイスキーの値段より62度の方が安いのか、未だに謎です。ウエストコークさんもね、出てます。いろんな、カルバロスフィニッシュ、ポートフィニッシュ、バーボンフィニッシュ、いろいろありますけど、全部ノンエイジですからね。あの辺もこれもノンエイジなのに、なんでね、容量が 1.5 倍もあるのに値段が逆に安いの、謎をどなたか私にからくり教えていただけないでしょうか。ということで、今日はね、このウエストコークを、ハイボールで飲んでみたよという、結論でした。結論でしたというか、やってみました、ね。まあ香りはやっぱりね、薄めちゃうんで、冷やして薄めるんで、やっぱちょっと分かりにくくなって、さらに判定しにくくなるところもあるんですけども、まあ味はなんかサイダーのような、甘さを感じて、薄い、果物か、それから、渋みが、ビター感がきて渋みでフィニッシュする、木をしがんでいるような渋みでフィニッシュするという流れとなりました。まあ今日はあのハイボールだけなんでね、あえて点数とかもつけませんけども、これなら1本消費できるかなといったところで、
意外とね、その、なんだろう、ちょっとのウイスキーで一杯作れちゃうんで、コスパ的には本当にその辺の安い国産ウイスキーかと一緒か、下手したらそれよりもコスパいいかもしれないですね。はい、まあ、そんなことで今日はゲストコークで夜中に飲んでみました。それではまた、See you!